どうも皆さん、こんにちは、ゆずきです。突然ですが、皆さんはアニメに対してどう思っていますか？正直な話、僕は中学生の頃にアニメをハマったんですけど、ハマる前はなんかモエモエしててちょっと気持ち悪いなとか、アニメを見てもいないのに勝手に毛嫌いしてたんですよね。今の時代、アニメはほとんどの人が見ていると思いますし、そういう風な思いを持ってる人も結構少なくなってきたとは思うんですけど、まだまだジャンプ作品とかしか見てないよっていう人は結構多いんじゃないかなっていう風に思います。それはアニメオタク歴10年の僕から言わせていただくと非常にもったいないですし、まだこのアニメの感動を味わってないのか羨ましすぎるって思うんですよね。この動画に出会ってくれた方々には絶対に後悔させないので、この動画をきっかけにアニメライフ満喫させちゃってください。それでは早速行きましょう。まず1作品目なんですけど、クラナドです。皆さんちょっと待ってください。この絵柄を見た時に正直受け付けない方いますよね。なんだよゆずき、結局萌え萌え系じゃんって思いましたよね。違います。なぜこのアニメを一番最初に紹介したかというと、僕が人生観を変えられたからなんですよね。一人の人の人生を変えるほどのアニメってなんぞやっていう話なんですけど、このアニメは桜の木の下で古川渚という女の子と岡崎智也っていう男の子が出会うところから物語は始まります。話の内容としてはラブコメ要素が非常に強い作品にはなってくるんですけど、このクラナドという作品にはテーマがあって、それは家族愛なんですよね。家庭環境が決していいとは言えない岡崎智也の家と、絵に描いたような仲良し家族の古川家、この真逆の家庭環境の二人が恋愛していくんですけど、アニオタなら誰もが知ってる伝説の制作会社京都アニメーションが見せる愛が溢れ出る感動シーンの数々に涙が溢れて止まらないと思います。クラナドは他のラブコメ作品とはちょっと違っていて、学生編と社会人編に分かれているんですよね。ほとんどのラブコメは学生時代に付き合って、その後は少しだけ描かれて終了という作品が多いと思うんですけど、このアニメは違います。岡崎智也と古川渚が付き合ったその後もしっかりと描かれています。付き合ってからのその後が描かれるアフターストーリーの方には、アニメの歴史に残るような伝説級の名シーンが盛りだくさんですので、自分ちょっと愛に飢えてるなぁとか、もうボロボロに泣きたいなっていう方はぜひ見てみてください。絵柄だけで判断して見ないという選択を取っている人は、おそらくもっと早くこの作品に出会っておけばよかったなって思うと思います。2作品目はフェイト・ステイ・ナイトです。この作品は結構難しい作品で、僕自身内容を完璧に解説できるかと言われると、自信満々にうんとは答えづらいほど重厚なストーリーです。めちゃくちゃ簡単に言うと、聖杯と呼ばれる何でも夢が叶う道具があって、その聖杯をかけて戦う戦争に主人公のエミヤ史郎は意図せず巻き込まれてしまう。意図せず巻き込まれてしまった主人公エミヤ史郎の運命はいかにといった感じです。フェイトは全部説明していると1時間かかっても足りないくらい奥が深い作品なんですよね。この作品の見どころなんですけど、マスターと呼ばれる魔術師がサーヴァントと呼ばれる歴史上の人物を呼び出して戦うところなんですよね。主人公のエミヤ史郎はアーサー王を呼び出して戦うんですけど、史郎はもともと一般人ですから、当然、いきなり戦争に巻き込まれてなんやかんやっていう感じなんですよね。そんな中で登場してくる魅力的なキャラクターたちなんですけど、東坂凛、麻藤さくら、イリアスフィール・フォン・アインツベルン、琴峰綺麗など、魅力的すぎるキャラクターが、味方をしてくれることもあれば、時には敵対したり、もう関係とかもぐちゃぐちゃになっていくんですよね。当然戦争なので、常に死と隣り合わせで戦っていく。シロは冷酷な決断を選ばざるを得ない時もあるんですよね。そんな時シロは助けるのか、見殺しにするのか、どういう選択を取っていくのかっていうところが非常に面白いです。この作品原作はノベルゲームで、僕もプレイステーションビータでプレイさせていただいたんですけど、アニメでもゲームでもルートが3つあって、フェイト・ステイ・ナイト、フェイト・ステイ・ナイト・アンリミテッド・ブレード・ワークス、フェイト・ステイ・ナイト・ヘブンズ・フィール、3つストーリーがあって、3つともものすごく大ボリュームなんですよね。個人的には、やっ
ぱりヘブンズフィールが集大成感があって大好きな作品なんですけど、劇場版で見ることができて本当に良かったなと思ってます。アニメ版でハマったけどちょっと難しいなって感じた人は、ぜひノベルゲーム版も手に取ってみてください。キャラクターごとの心情がより深く書かれているので、感情移入度が全く変わってきます。かなり人を選ぶ作品にはなってくるかなと思うんですけど、なんといっても制作会社はあの鬼滅の刃でおなじみの UFO テーブルさんですので、バトルの映像がとんでもなく綺麗なので、バトルシーンだけ見てるだけでもワクワクが止まらないので、ぜひ見てみてください。3作品目は響けユーフォニアムです。この作品も京都アニメーションが制作しているんですけれども、非常に美しい。この話は北宇治高校という高校の吹奏楽部のお話なんですけど、主人公の大前久美子ちゃんを中心に部活動ならではの葛藤や問題がこれでもかというほど多発していきます。ここで皆さんに質問なんですけど、高校3年間ずっと頑張り続けてきた高校3年生の先輩がいます。最後のコンクールのソロはこの先輩が吹くだろうと誰もが思ってました。そんな中、プロ級の天才1年生が入ってきました。そんな2人がソロをかけて勝負することになるんですが、実力は明らかに1年生の方が上なんですよね。でも思い入れがあるのは3年間頑張ってきた3年生の方。皆さんだったらどちらに投票しますか？このような綺麗さとドロドロを合わせたようなすごく魅力的な作品が響けユーフォニアムという作品です。そしてこの作品を語る上で外せないのは高坂玲奈と大前久美子の関係ですよね。完璧主義でやると決めたことは絶対に曲げない高坂玲奈と、平和主義で何でも穏便に済ませたい大前久美子、この正反対の二人が親友になっていく物語なんですけど、この過程がなんとも美しいんですよね。こればっかりは見てください。僕は男子なのであんまりわからないんですけど、女子が多い部活特有のドロドロ感、ギスギス感だったりマウント合戦だったり、そういったところもしっかりと描かれているので、これは男子よりも女性の方がわかる、女子ってこういうのあるよねって共感できると思います。あとはなんといってもまたまた京都アニメーションさんが送る美しすぎる金管楽器の描き方ですよね。僕自身学生時代は吹奏楽部に所属していたんですけど、金管楽器のピストンって押した後にすぐ戻るのではなくて、少しだけゆっくりとピストンが跳ね返ってくるんですよね。これを見た時は思わずうなってしまいましたね。京都アニメーションさんマジかと。金管楽器の反射に映る久美子たちの顔だったり、そういった部分もものすごく繊細に再現されている作品なので、吹奏楽部経験者の方はよりわかるわかると楽しめるんじゃないでしょうか。この作品も一見すると萌え要素が強いような作品になってくるんですけど、ハイキューのような熱血スポコンっていう面も非常に強い作品となっているので、青春系が楽しみたい方はまさにこの作品を見るべきですね。4作品目はグランブルです。この作品はとにかくバカになりたい、笑いたい時にぜひ見てみてください。このアニメダイビングをテーマにした作品なんですけど、ダイビング要素は1割です。じゃあ残りの要素何なのっていう話なんですけど、主人公の北原伊織は大学の進学をきっかけにいとこの家に居候することになるんですけど、そのいとこの家がダイビングショップでありダイビングサークルの溜まり場みたいになってたんですよね。そこに住んでいる伊織は当然ダイビングサークルの屈強な先輩たちに勧誘されてダイビングサークルに入ることになるんですけど、北原は大学初日にもかかわらず完全に飲み騒に染まってしまい、泥酔して登校したりパンツ一丁で登校したりするんですよね。大学ってもちろん勉強しに行く場所ですし、真似をしてはいけない学生生活なのは確かなんですけど、自由すぎる飲み騒の部員や北原を見てると、これが青春だよな、これが男だよなってなるんですよ。他にもちさっていういとこがいて、いとこ同士なんとか仲良くなろうと試みるんですけど、ダイビングサークルの先輩方や友達たちのせいで全部空回りしていくんですよ。その際のギャグ線もめちゃくちゃ高くて、これでもかっていうぐらいギャグをぶち込んでくるんですよね。
ギャグアニメが好きな人はぜひ見てほしいですし、ちょっと気分が落ち込んでるなっていう時には、見ると 100% 笑える作品になってるので、ぜひ見てみてください。ただ、結構男乗りが多かったりとか、下ネタ要素が多かったりするので、リビングでは見ないように気をつけてください。最後は僕の心のやばいやつです。この作品は結構最近の作品なんですけど、僕はラブコメが本当に好きで、数多くのラブコメを見てきたんですね。中でも、この僕の心のやばいやつは、僕に限らず、ほとんどのアニメ YouTuber さんが、これはトップクラスに食い込んでくるラブコメだと、みんなが口を揃えて言うぐらい完成度が高すぎる作品ですね。主人公の市川京太郎は、学年で一番可愛い美少女の山田杏奈を殺してやりたいっていうところから物語は始まっていくんですけど、市川京太郎は読書が好きで毎日図書室で本を読んでいたんですね。そこにまさかの学年一の美少女、山田杏奈が来るんですけど、来た理由がこっそりお菓子を食べるためだったんですよ。目的は違うんですけど、そんな二人はちょっとずつ話すようになっていって、お互いに内面から好きになっていくんですよね。この二人は中学生っていうこともあって、バレンタインチョコ一つ渡すのにも、ものすごく回りくどいことをしてしまったりとか、本当に純粋な恋愛なんですよね。山田杏奈が芸能活動をやってるっていうこともあって、京太郎は自分なんかが釣り合わないとか感じてしまって、何回も二人の心の距離は離れていくんですよ。それでも不器用ながらしっかりお互いの思いを伝えていって、ゆっくりと関係を築いていくんですよね。そこの二人の心情の見せ方だったりとか、些細な表情の変化の移り変わりっていうのが、ものすごく繊細に描かれてるんですよ。もしかしたら導入から市川京太郎は山田杏奈を殺したいっていう、なかなか癖のある入り方なので、もしかしたら、このラブコメ受け付けないなって思う方もいると思うんですけど、回を重ねるごとに素直になっていく京太郎だったり、不器用だけど一生懸命愛を伝えようとする山田杏奈を見てると、本当に二人のことが大好きになっていくと思います。アニメではお互いに思いを伝え合うところで終わっているんですけど、漫画ではもうすごいところまで行ってるので、アニメの先が気になったよっていう方もぜひ漫画の方で読んでみてください。もうドキドキが止まらないです。僕の中で間違いなくラブコメ作品で上位に入ってくる作品なので、気になった方はぜひ見てみてください。ということで5作品紹介させていただきましたが、いかがでしたでしょうか。正直他にもまだまだ紹介したい作品はあるんですけど、今回は僕の中で間違いなくトップクラスに入ってくる作品を紹介させていただきました。どの作品もトップクラスに評価されている作品でもありますし、見て損はない神アニメだと思うので、ぜひ1話だけでも見ていただけたら引き込まれること間違いないかなと思います。皆さんアニメライフ充実させてみてください。それではまた次回の動画でお会いしましょう。じゃあね。